これは、とある兄弟の物語である。他人のプリンは最高だぜ。とある家庭で、のび太くんが姉のプリンを盗み食いしていました。あらあら、のび太くん怒られそうね。そして、それに気づいたお姉ちゃんは、ふざけるなー！どんだけ切れてんだ。こうして、のび太くんとのプリン戦争が幕を開けたのよ。プリンの恨みは恐ろしいよ。なんだこれ。はい皆さん、こんにちは。わっくい。プリンは1日3個まで、ウプ主の L です。食べ過ぎだ。プリンを探して3000里、霊夢だよ。かわいそうだな。というわけで、ついに出ましたこのシリーズ。ママにゲーム隠された、の方の新作です。ほうほう、次はお姉ちゃんが探すのか。今回はのび太くんの動向にも注目ね。ぐえへへへー。ただの変態。では、変態にプリン食べられた、スタートでーす。それじゃあやっていくぜ。今回は20日まであるんだね。待ちなさいのび太ー。はぁ、捕まったら奴隷にされる。いや闇深い家庭だな。ちなみに今回も基本は変わらず、見つからないよう隠れていくよ。おい、助けてドラえもん。静香ちゃんが僕を殺そうとしてくるんだー。静香ちゃーん。あいつ見つけたらプリンにしてやる。このドラえもん怖すぎだろ。そしてこのダブルピースである。最近ののび太はやばいわね。それじゃあ、今作も面白いとこだけ紹介するぜ。ルーム4、ここは何やら布があるわね。布と言ったら、忍者が得意な隠れ身の術。いけのび太、忍者になりきって隠れなさい。これぞドラえもんからパクった隠れ身の布ー。てじゃあ誰々じゃねえか。この後、プリンにされました。くそ、あの青たぬきのやつ騙しやがって。これでも普通に手が見えてるよ。静香ちゃん洞察力ガバガバだな。それじゃあ次のステージ。あれじいちゃん、まだ生きてたの？勝手に殺すなし。さて、ここは隠れられそうなものが何もないけど。最近流行りのジェイソンマスク。じいさん流行に乗ってんな。確か初めからあった気が。じいちゃん、プレゼントがあるんだけど。おじいさーん。やべえぞこの G、仮面をつけるとハッスルするぞ。なんだこれ。よし、それならこっちのハッピーを使おう。だからバレバレじゃねえか。あいつどこに行ったのかしら。バレてねー。お姉ちゃんは金眼です。次のステージだぜ。あれ、これは2でも見たことあるよ。確か金属バットで壁を壊すと。やっぱりあった、金属バット。これで姉ちゃんを葬れる。いや恐ろしいな。いけのび太くん、壁をやれー。マジやべえ。壁の中でなんかスタンバってたんだけど。いやいや、ウォールマリアじゃないんだから。とにかくこれで第6ステージクリアだぜ。相変わらず謎すぎるゲームだね。ではお次は、ポケモン面白ムービーです。今回は何やら、新種のポケモンが発見されたみたいだぜ。何このポケモン。ダークライトは違うけど、雰囲気が似てるかも。お母さん、ケムッソの佃煮が食べたいよ。いやグロッキーなもの食べてるな。やばい、EV の天敵なんとかさんだ。そこまで言ったら全部ええし。待てー。この子たちには指一本触れさせないぞ。おっと、ただの EV なのにかなり強い。6V かな。甘いわー。噛み砕くー。すごいぜ EV、一人でアーボックを撃退したぜ。さすがお母さん、強いのぜー。それじゃあご飯を取ってくるよ。こうして EV はいつも通りご飯を取りに来た。わっせ、ほいせ、やっと着いた。ケムッソ狩りじゃなくてよかったぜ。そこに、一人のポケモントレーナー、M が現れた。マスターボール。ほえ？これで EV ゲットだぜ。そう、M はマスターボールを大量に所持していたのだった。ただのチーターじゃねえか。なんだあの光、珍しいポケモンか。
まあ、マスターボールしか持ってない俺にはどんなポケモンでも同じだが。この M って男何者かしら？お、これ冒頭の新種のポケモン。見た目的にはゴースト、悪って感じかな？おっと、こいつは見たことねえ。あれ、ポケモン図鑑に映らねえ。まさかこいつ。ラッキー未確認の新種だぜー。なに、オーキドに無理やり作らせたマスターボールが。何やってんだ？いけー、セモポヌメ。おう、意外と普通のポケモンだ。セモポヌメ、メガトンパーンチ。くらい渾身のミニストレート。ぐは。めちゃくちゃ強いわよ。もしかしてゴーストタイプ？だとしたら格闘技は効かないよ。おう、2回に1回外すドロポンは当たったぜ。はっはー、時代はドロポン一強や。なんだこれ？封印。ひるむなー、冷凍ビーム。ゴミが、この程度乾くまでもないわ。これは空間移動？エスパータイプなの？まさか、エスパーとゴーストのハイブリッド？確かそんなポケモンいたような。セモポヌメ、催眠術。小細工を。しゃあとはマスターボールが火を吹くぜー。本当に最低だな。さっきのお返しだ。大丈夫だ、俺は敵じゃない。なんだ、このポケモン。今、解放してやろう。これは、セモポヌメの記憶の中？っていうかなんだそのニックネームは。モンスターボールの鎖が壊された？これでこいつは自由の身だ。セモポヌメ？よくも、今までこき使ってくれたな。何？モンスターボールを受け付けない。気安く呼ぶな、人間が。一体何を言って？はっはー、これで俺様は自由だー。お前、絶対許さねえ。では、変態にプリン食べられた、スタートでーす。それじゃあやっていくぜー。今回は20日まであるんだね。待ちなさいのび太ー。捕まったら奴隷にされる？いや闇深い過程だな。ちなみに今回も基本は変わらず、見つからないよう隠れていくよ。おい、助けてドラえもん。静香ちゃんが僕を殺そうとしてくるんだー。静香ちゃーん。あいつ見つけたらプリンにしてやる。このドラえもん怖すぎだろ。そしてこのダブルピースである。最近ののび太はやばいわね。それじゃあ、今作も面白いとこだけ紹介するぜ。ルーム4、ここは何やら布があるわね。布と言ったら、忍者が得意な隠れ身の術。いけのび太、忍者になりきって隠れなさい。これぞドラえもんからパクった隠れ身の布ー。ってじゃあ、バレじゃねえか。この後、プリンにされました。くそ、あの青タヌキのやつ騙しやがって。これでも普通に手が見えてるよ。静香ちゃん洞察力がこれは、とある兄弟の物語である。他人のプリンは最高だぜ。とある家庭で、のび太くんが姉のプリンを盗み食いしていました。あら、のび太くん怒られそうね。そして、それに気づいたお姉ちゃんは、ふざけるなどんだけ切れてんだ。こうして、のび太くんとのプリン戦争が幕を開けたのよ。プリンの恨みは恐ろしいよ。なんだこれ。はい皆さん、こんにちは。わっくい。プリンは1日3個まで、うぷ主の L です。食べ過ぎだ。
プリンを探して3000里、霊夢だよ。かわいそうだな。というわけで、ついに出ましたこのシリーズ。ママにゲーム隠された、の方の新作です。ほうほう、次はお姉ちゃんが探すのか。今回はのび太くんの動向にも注目ね。ぐえへへへー。ただの変態絵の中でなんかスタンバってたんだけど。いやいや、ウォールマリアじゃないんだから。とにかくこれで第6ステージクリアだぜ。相変わらず謎すぎるゲームだね。ではお次は、ポケモン面白ムービーです。今回は何やら、新種のポケモンが発見されたみたいだぜ。何このポケモン。ダークライトは違うけど、雰囲気が似てるかも。お母さん、ケムッソの佃煮が食べたいよ。いやグロッキーなもの食べてるな。やばい、EV の天敵なんとかさんだ。そこまで言ったら全部ええし。待てー。この子たちには指一本触れさせないぞ。おっと、ただの EV なのにかなり強い。6V かな。甘いわー。噛み砕くー。ガバだな。それじゃあ次のステージ。あれじいちゃん、まだ生きてたの？勝手に殺すなし。さて、ここは隠れられそうなものが何もないけど。最近流行りのジェイソンマスク。じいさん流行に乗ってんな。確か初めからあった気が。じいちゃん、プレゼントがあるんだけど。おじいさーん。やべえぞこのじい、仮面をつけるとハッスルするぞ。なんだこれ。よし、それならこっちのハッピーを使おう。だからバレバレじゃねえか。あいつどこに行ったのかしら。バレてねー。お姉ちゃんは金眼です。次のステージだぜ。あれ、これは2でも見たことあるよ。確か金属バットで壁を壊すと。やっぱりあった、金属バット。これで姉ちゃんを葬れる。いや恐ろしいな。いけーのび太くん、壁をやれー。マジやべー。すごいぜ EV、一人でアーボックを撃退したぜ。さすがお母さん、強いのぜー。それじゃあご飯を取ってくるよ。こうして EV はいつも通りご飯を取りに来た。わっせ、ほいせ、やっと着いた。ケムッソ狩りじゃなくてよかったぜ。そこに、一人のポケモントレーナー、M が現れた。マスターボール。ほえ？へ、これで EV ゲットだぜ。そう、M はマスターボールを大量に所持していたのだった。ただのチーターじゃねえか。なんだあの光、珍しいポケモンか。まあ、マスターボールしか持ってない俺にはどんなポケモンでも同じだが。この M って男何者かしら。これ冒頭の新種のポケモン。見た目的にはゴースト、悪って感じかな。おっと、こいつは見たことねえ。あれ、ポケモン図鑑に映らねえ。まさかこいつ。へ、ラッキー未確認の新種だぜー。大木戸に無理やり作らせたマスターボールが、